この町には奇妙な髪型で奇妙な小屋に住む奇妙なおばさんが住んでいるけれど、誰もその人がどんな人間かってのは知らないし、知ろうともしません。それが良かったんだと思います。多分、絶対。もう何？ちょっと今忙しい。はあ？塾はどうしたのよ？あんたが来ないって先生から。うるさいな。うるさいって何よ？大体あんたね、誰があんたのこと？お父さんに言いつけるわよ。だから分かったって。え？ちょっと待って。双葉さん。あなた何かお探し？お前はまたこんなのばっかり集めてきて。今日からあんたのことは私が面倒見るんだから、迷惑かけないでね。私だって辛いんだから。ちょっと中が気になって、だからすいませんでした。ありがとうね。これ届けてくれたんでしょ？それはただゆっくりしてなさい。お礼にお紅茶入れてあげる。帰って。双葉さん、こんなところで何してるの？双葉さんがお家いなくなったって先生が。うるさい。絶対誰にも言わないで。双葉さん、そのキス、いろいろあるのよ。みんな分かりっこないし、多分絶対分からなくていいの。はい、お紅茶の時間ですよ。はい、どうぞ。そうだ、あなたこれから時々双葉とおしゃべりしに来てよ。あの子この頃あんまり外に出なくなっちゃって。いや、それは。ううん、暇の時だけでいいの。いつでも待ってるから。なんか好きなものとかある？カンジ君は？え？僕はキラキラしたのとか好きなのかも。多分キラキラしたの？そう、キラキラってね、涙の色なの。お母さんがいなくなった時キラキラしてたんだ。変だよね。悲しいけど綺麗だったんだ。だから僕にとって
大事な色なの。石、キラキラしてた。綺麗。だけどね、お父さんとかには男がそんなの集めるなってバカにされるけど。いいじゃん、キラキラしたの。そういうの寛治君合うと思う。ほんと？うん、多分。絶対？もしもし、警察ですか？一人の女の子、そうです、あのそのお菓子屋からいなくなったっていう子、もしかしたら。もうあそこダメだから。何のこと？空き地の小屋行ったでしょ。は？何それ、行ってないし。見たのよ、あんたがあそこから女の子と出てくるの。それは違うって。警察に言っといたわよ、変なおばさんが行方不明だった女の子をかくまってるって。は？なんで？あの子は別に何もないから。何もないなら大丈夫よね。とにかくあそこに行くの禁止。ちょ、待ちなさい。関係ないでしょ、ほっといてよ。あんたは普通に育ちなさいよ。ちゃんと塾に行って、いい中学校に行って、お友達いないならお姉ちゃんが探してあげるから。うっさい。すいません、お話伺いたいんですが。どうしよう、求人どうしよう、求人。すごい。あなたちょっとそこどいてちょうだい。すいません、お話を伺いたいんですが。ここを作った時に誰にも見られずに死ねるようにって掘ったお墓。でもあなたと出会って使うことはないと思ってたんですけどね。お墓？うん。貴婦人、私たち死んじゃうの？違うわよ、その逆、生まれ変わるの。だからそれまであなたはここに隠れてなさい。待って、巨人は？私は大丈夫よ。ほら、この穴ね、大きさ間違えて私のこの頭だとね、入らないの。やだ、巨人、巨人がいないと生きていけない。大丈夫よ、静かになったらここから逃げなさい。すいません、帰りますよ。でも私この先どうすればいいの？あら、そんなの知らないわ。でもどうにかなるから、絶対。九時。たち。九時。